Aloha, you guys. Look at this. Miyakojima. Such a beautiful 海です。ちょっと見てくださいよ。星もあって。わあ、素晴らしいね、皆さん。見てくださいよ。帰れおぬい、わらのかうか、おれ、へうわらからぱな、くりばれ、くりばれ、いかれよ、へれよ、のけかえへれよのけかえアカペラのウクレレこのウクレレ弾いてあげましょう Alright Aloha from Miyakojima Japan Bye bye さようなら